皆さんご機嫌いかがですか。日本クラウンの佐藤です。この度東京恋歌という新曲を発売させていただきまして、全国キャンペーン真っ最中でございます。東京恋歌、この歌はあのラブイズオーバーという大ヒット曲があります伊藤薫先生の作詞作曲の一曲です。避暑地で出会った二人の恋が悲しく散ってしまって、そんな彼を思って会いたいな、切ないな、大好きだな、そんな思いをぐっと綴った女心キュッと凝縮された、そんな一曲となっております。またカラオケでもとっても歌いやすい一曲となっておりますので、ぜひ皆さんの愛唱歌に加えていただけたら嬉しいです。東京恋歌、東京恋歌、どうぞよろしくお願いいたします。またそんな私千里ですが、実は食べることが大好きでして、それが功を成しまして、副業でラーメンリポーターをしております。千里の一押しラーメンという番組をケーブルテレビでさせてもらっております。またその他にも千里どら焼きなんていうグッズがあるんですよ。大好きな甘いあのどら焼き、千里と入った、どら焼きもあります。もしも食べてみたいなっていう方がいましたら、オフィス金子までお問い合わせいただければと思います。さあそろそろお聞きいただければと思います。私の新曲で東京恋歌、お聞きください。どうぞ。